急いでるので今日はもうちょっとちゃちゃっとやっちゃう。娘が起きたのでちょっと今日はちゃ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 っとやっちゃうのかな。ゆんちゃん、おはよう。ピックします。バンビシリーズのナチュラルヌード。友達ガムガムトップガム。着替える派ですか？ママは着ていく派です。いつも着ていく派。ナーズさんのクッションファンデを使います。ちっちゃな頃から悪ガキです。あんたカメラ好きだね。ちっちゃな頃から悪ガキ。こまめにこれ塗り直すしかないな、多分。なぜ？え？何？スチームのママが？どっかで？恥ずかしい。恥ずかしい？何？確かに。スリーのお粉。ブルーマット。メイクどんどんしようぜ。そうやで。その前におにぎり食べろ。ミント使います。ミントって何？ママが作ったんだよ。マミがミントって何？ミント、メントチンコ。なんでなんで、ピンク系を使います。今日は赤系。こんな感じ、結構しっかりめに塗る。下に濃いブラウン。そしたらこれを目尻から黒目上がりまで塗る。そしたらこのベージュを塗ります。ケイトのブラウン1番。跳ね上げです。今日目頭切開ラインもちゃんと引きます。そしたらダメ、シピシピです。一番ちょっと派手じゃないけどキラキラになるから一番好きです。エクセルを使います。そしたらもうビムビューティーさんのクリアブラックで眉毛を立たせる。松井くんが生きてきてる。松井くんしたから松井が復活したよ。ほほほ。ガールズメーカーのオリブチを使います。ミントのシェーディングブラウンを使います。で、ここにも足す。ここに影入れると小鼻がキュッて見えるから、私はもう全体に1回塗ってから目と目の間と目の下。田中みな実さんとボーチェの限定カラー2022を作ります。使います。にします。塗るつけまつげの限定カラーの地まつげ際立て。クリアネイビーを使います。結構ネイビーですごいまつげがギャンギャンに上がってる子に、え、何使ってるって聞いて、キャンメイクのクイックラッシュカーラーとデジャビューのラッシュアップマスカラ使ってるっていうのを聞いてて、もう
いいねいいねってなって、やっぱり久しぶりに使ったけどめっちゃいい。やっぱりこれ名品だよね。これ見て青っぽいのかなって思ったんだけど全然そんなことなかった。ネイビーマスカラすごい可愛い。なんかブラックより強く出すぎないし、でもかといって青っぽくもない、いい感じ。ブラウンより優しくないみたいな感じで、すごい目がパチッとした。今日やばいぞ。そう爆発、がっちり固めてくる、うん、今日ちょっと親知らずが両方とも腫れてるからさ、超さ、なんかおでんの人みたいになって平気かな。ちょっとね、水着に着替えて披露しますとか言って。私の水着姿です。貴重です。イエーイマジラッシュガードママですけど。水着ってさ、全部脱ぐんだっけ？あ、脱ぐよ、全部脱ぐよ。かわいい、ユノの水着姿めっちゃかわいい。プールに行くので、プールメイクをしていけました。これでよれないかっていうのもちょっと検証していこうかなと思います。でもこまめに一応クッションファンデは脱ごうかなと思ってます。はい、で、スプレーも持ってって、全部日焼け止めもバッチシに塗っていきたいと思います。はい、という感じで今日はプールに行く GRWM でした。できてるできてるできてるで帰ってきました。肉感じはあいなね、こんな感じのよれ具合です。目とかは全く落ちてませんね。さすがミュントですね。そして眉毛も落ちてないし、まあクリップはもうもちろん落ちたけど、その他もろもろ落ちておりません。夏おすすめでございます。はい、では今からすぐにお風呂入りたいと思います。お風呂上がりのブルーとポッチも忘れてしまったんで LINE を送ってもらいます。ママにわわわ、お風呂入りますよ。それで水球見るが可愛かったらグッドボタンで押してね。